はいどうも、ホルモン島田チャンネルのブッチャー島田です。大好評、スタミナ太郎第2弾です。スタミナ太郎には、実は上位ブランドがあるのをご存知ですか？その名も、スタミナ太郎ネクストです。今日はとある用事で都内に来ていたので、噂のスタミナ太郎ネクストに行ってきます。それでは早速、行ってみましょう。街も賑わい出す金曜日の夕暮れ前、場所は上野のとある雑居ビルの4階に本日のお店はあります。都会の喧騒を見下ろすようにそのお店は営業しています。今日伺うお店はスタミナ太郎ネクスト。スタミナ太郎は株式会社江戸一が運営する焼肉、寿司、デザートなどを中心とするバイキング形式の外食チェーンです。今日行くのはそのスタミナ太郎の上位ブランドのスタミナ太郎ネクストです。駅近立地、高品質、ゆったりの次世代型店舗です。首都圏を中心に店舗を増やしていましたが、2023年現在は数店舗の営業のようです。エレベーターを降りると店舗直結です。時間制で平日、土日、ランチ、ディナーなど細かく値段設定がされています。通常のスタミナ太郎だと120分大人税込み3278円で、スタミナ太郎ネクストが120分税込み3498円です。あれ、思ったよりも値段に差がありませんね。今日は朝からほとんど何も食べていないので、2時間でがっつり食べることにします。席に案内されて時間をどうするか店員さんに確認されます。以前行ったスタミナ太郎では入店の段階でレジでコースを確認していたので、システムに少し違いがありますね。席はゆったりとしたソファー席です。食べ物は自分で取りに行くバイキング形式で、アルコールなどは別途テーブルで注文が可能です。とりあえず一息つくためにビールで喉を潤しましょう。銀銀丸も飲むの？ちゃんとカメラ回せる？不安ですが、たまには銀銀丸にも一息つかせてあげましょう。まずはビールで乾杯です。何度経験したかわかりませんが、この一口目のビールだけは3倍くらい美味しく感じます。アルコールが入り、お腹も肉を受け入れる体制ができたので、早速肉を取りに行ってきます。以前行ったスタミナ太郎にはなかったような肉もありますね。料理のコーナーもまた少し違った商品構成です。串揚げなどもあったので、後半戦でやってみましょう。まずはお腹を満たすために、とりあえずいろいろ肉を持ってきました。焼肉スタートです。まずはタレの準備です。タレはスタミナ太郎同様、甘めの醤油ベースのシンプルなタレですね。ではスタートは太郎カルビと太郎ハラミです。カルビは膜がついた状態で、その膜を包丁で切れ込みを入れて食べやすい工夫がされています。ハラミはこれは下がりの部分ですかね。店内で仕込みをしているようです。焼けるのを待つ間に牛鍋を食べてみましょう。日本人好みの甘じょっぱい味付けで、肉は結構厚めのカットです。食べ応えがありますね。これだけでご飯が進んじゃいます。それでは太郎カルビいただきます。ちょっと膜がついているので歯ごたえがありますが、包丁を入れてくれることで歯が入りやすくなっています。ハラミも肉厚でボリュームがありますね。次は牛バラ1本と豚バラ1本です。この大判の1本焼きは子供もテンションが上がりそうです。計算されたように焼き網とジャストなサイズです。こちらも牛には包丁を入れてあります。このままでは食べにくそうなので、ハサミを取っていきます。焼き上がったら切り分けて食べていきます。タレと肉の相性がぴったりです。白飯が欲しくなる味付けですね。程よく脂がありますが、ビールで流し込むことで口の中はスッキリです。豚バラは安定してますね。謎の安心感があります。タレにつけてもいいし、キムチと一緒に即席豚キムチもありですね。キムチは程よく酸味と辛さがあるキムチです。白菜、角的、ネギのキムチの3種類が用意されてました。肉だけだと飽きやすいですが、こういった箸休めがあると肉を飽きずに120分走り抜けられます。お次はネギ塩ホルモンです。これは牛の大腸ですかね。レバーも焼いちゃいましょう。先にレバーが焼き上がりました。かなり薄めのカットです。これで鉄分の補給もバッチリです。ホルモンは結構大きめのカットですね。油は多めに残してあるのでジューシーです。大腸は綺麗に油が落としてあったりもするので、しっかり油があるのは嬉しいですね。肉のコーナーにあったネギ塩だれで食べるのもグッドです。肉だけでお腹を満たしたかったのですが、料理のコーナーの誘惑に負けてしまいました。正直ホテルのバイキングのような特別な料理があるわけではありません。でもこういったバイキングの素朴なたこ焼きやポテト、ナポリタン、焼きそばは妙にそそられて、肉を待つ間の間食にぴったりです。他にもオムライスやカレー、唐揚げ、手羽先、寿司など
子供の好きそうなメニューも豊富に用意されています。その頃、いぶし銀銀丸はビール片手に寿司を頬張っています。最近、いろいろな事件とかあったじゃないですか。それで、寿司は何もつけずに素材の味を楽しむのが正解って気づいたんですよね。と、熱く語っています。この前は塩で食うのがいいって言っていたのに不思議なやつです。やっぱり寿司は醤油をつけて食べるのに限ります。お次はプレミアムカルビとタッカルビです。プレミアムカルビは太郎カルビよりも柔らかくて食べやすいです。タッカルビは鶏ですね。牛も豚も鶏も楽しめるので、いろいろな肉を食べたい人には嬉しいですね。ビールも終わったので、次はレモンサワーにしましょう。お肉も終わったので、追加で食べ物を取りに行っていきます。はじめに気になっていた串揚げに挑戦です。お好きな具材を取ってバッター液につけてパン粉をつけて油で揚げていきます。今日はオクラとエリンギ、ニンニクをチョイスします。高級串揚げ店も驚きの美味しそうな揚がり具合です。スタミナ太郎に来ると、この麺のコーナーも気になっちゃいますよね。冷凍庫から麺を取り出し、規定の時間お湯で茹でます。丼に麺を投入し、あとはお好きなスープをかけるだけです。今日はコムタンスープでコムタンラーメンにしましょう。薬味を乗せて完成です。濃厚でまろやかなコクのあるコムタンスープは、がっつりと肉で疲れた胃の中を一気に優しさで満たしてくれます。本場韓国っぽく途中で余ったキムチとか角的を乗せてアレンジしてあげてもいいですね。次は串揚げです。普段はソース派ですが、いぶし銀銀丸の串揚げは最近塩で食べますの言葉を信じて、今日は塩でいってみます。悪くない。でも個人的にはソースびちゃびちゃな串揚げが至高です。誰でも簡単に串揚げを作れるので、これもついつい食べ過ぎちゃいそうですね。一通り食べ終えたので、最後はブッチャーの乙女心タイムです。いろいろスイーツがあって悩んじゃいますね。ひときわ目立っているので、このチョコフォンデュはしてみましょう。パンケーキとマシュマロをとろけるチョコレートでコーティングして完成です。綿菓子の機械もありますね。童心に戻って綿菓子も挑戦します。機械の中央にザラメを入れてスイッチを入れます。年季が入っているのか、スイッチを入れた瞬間ぶっ壊れたかと思うくらいの爆音で揺れ始めます。あとは棒を使ってくるくる綿飴を絡めていけば完成です。ほんの少しの砂糖からこんなに綿飴ができるなんてびっくりです。そう考えるとお祭りの綿飴も袋の方が高そうですね。綿飴を食べるなんて久しぶりです。懐かしい味です。まさに綿飴です。特に変わった要素はありません。最近綿飴の専門店とかも増えてますよね。どんなにお腹いっぱいでも綿飴なら食べられそうです。お次はチョコフォンデュです。なんだかキャンプとかを思い出すデザートですね。結構外でマシュマロを焼いてチョコをかけて食べるのとか好きなんですよね。いろいろ食べてお腹も疲れているので、最後はヨーグルトでお腹の中の善玉菌を増やしておきます。お腹いっぱいで今日はもう何もいりません。帰って寝るだけです。スタミナ太郎ネクストはスタミナ太郎にはないお肉や料理もあって面白かったです。こういったバイキング形式のお店ももしかしたら近い将来提供の方法とかが変わるとかあるかもしれませんね。今日も美味しかったです。ごちそうさまでした。はい、本日の動画は以上です。最後までご視聴ありがとうございます。スタミナ太郎ネクストいかがでしたか？結局この後2軒はしごして終電ギリギリで帰りました。自分たちは群馬県前橋市と高崎市でホルモン島田というホルモン屋をやっています。群馬には美味しいお肉を食べられるお店がたくさんあるので、もし群馬に来た際はいろいろ探してみてください。この動画がいいなと思いましたらチャンネル登録、高評価よろしくお願いします。